ですが、よく見るとアルファベットにも見えませんかね。中央の線がかすれてるせいで11だと思ってたけど、これって N とも読めるね。だが N037 ではまだ意味が通らんぞ。これひっくり返したら別の文字に見えるんじゃない？そうだよ、これは前園さんが背中越しに後ろに手を回して書いた文字なんだ。だから上下がひっくり返ってるんだよ。このダイイングメッセージを180度回転させてみると、数字じゃなくてアルファベットが見えてくる。これは LEON。 レオン、桑田くんの名前だよね。